はい、2部です。続きです。で、辛かったんです。でね、スペシャリストになって稼ぐのあったんだけど、超能力ばっかり使ってんですね、自分の。で、インジケーターも素晴らしいのはできてたんだけども、ね、一つ外すともう依存しちゃうんですね。それで超能力使ってやって、両方使ってやってたんで苦しんで、勝つのは勝つけどね、ね、やっぱり1億円近く投資してるけれどから、まあそれで頑張ったんだけど、やっぱあの辛いんですね。命なくなっちゃうよ、辛くて。そんぐらい苦しいんですよ。それじゃあもうたまんないということで 2年間ずっとね。ただ利益が今回少ないですね。100回やって2番ぐらいっていうのはどういうことですか。しかしそれでね、じゃあ作業してる方が楽でしょ。ね、100回で 2個ぐらいしかね、稼げないと。100回も通してね、2個ぐらい目しか目が出ない。1000円ずつ通して100回ね、たら2個だ。10万ずつ通したら20万ですからね。100万ずつ通したら200万ですから、週。ね、1億円通しずつ通したら、だって2億円でしょ、週で。だからそう考えてね、まあ今1000円でやって、で100回通して1週間も徹夜近くで通してね、これで稼ぐという、これはもう僕にとっては夢が叶ったですよ。それでもね、2個100回ぐらい投資して勝ち負けしながらね、勝ち越すんですからね、2個ですけどね。まあ、これはだいぶ強いですね。だ、自家用ジェットヘリが買えますよ。まだわかんないけど、来週ね。ここのとこ、調整中でいろいろ良くなってきたんですよね。と、改良でね、シグナルの方法。で、RSI の調整が最も大事でね、買い出しの時にはね、逆張りで今やってますから、両方やるんですけど、順張りもね、分析できるんですけど、時間がなくて両方できないんですよ。で、一般的に逆張りで分析してた方がいいんじゃないかと、ね。ああ、もうね、ただね、その、お金を稼ぐのが大きいということで、力は、大変さはね、ものすごくあるんですけど、めちゃめちゃありましたね。で、お金がたくさん稼げるというので、仕事の励みになって、たくさん仕事ができるという感じですね。普通のもう500倍、5万倍仕事するような感じですね。だそんな感じですね。あのね、またある程度稼げるとなると妨害も多いですから、その力がね。人間たちすごいですから。徹底して、今なんかもう人間全員が妨害者しかいませんよ、現在。ね。たくさん稼ぐわけ、まだね、稼ぐとか稼いでるわけじゃないですけどね。少しずつ、稼げてもね、たくさん稼げても、やっぱ、保安のために少しずつしか稼がないでしょ ?LDHLPY。お、来たかな?ちょっと待って。来たですね。真ん中の方はね、新しい設定なんで、ちょっとわかんないけど、再生が優秀なんですね。ここはどうかわかんないけどね。上の方はね、1週間。だからね、こっちはいいけど、わかんないやつです、まだね。だけど、来週はこっちでやろうと、分析しようと思ってます。成績いいんでね、少しね。これは水曜日からの分析。これは1週間の分析ですね。
このようにデモだから自動売買できるんですけど、ライブでは禁止なんだね。すごく24時間ありながら作業っ てきついですね。分析ではね、散々自動売買してるんですよ。で、あとね、あんまり超能力でやったり、脳波でね、仲間から情報を聞いたりしてやるのはね、原始人がやることとか、そんなことやってる人多いですけどね、99% そうでしょ？それはダメですよ。ね、テレパシーで情報を聞いたりとか、ね、あと、記事とかね、いろんな情報から聞いたって、ね、これは汚職でなら稼ぎますよ。情報だからね。それで、これもテレパシーで聞いたりも、私だってするけど、しょっちゅうほとんどそうですけど、人間からは聞かないですね。上の知能のね、から聞くんだけど。まあ、一般的にはね、自分の力だけでね、稼がないと、ね、困った時だけですね。で、そんなのね、テレパシーで聞いたりね、困ったからお金が稼ぎたいからって聞いて、これはダメですよ。病気とかね、困った時ですね、あと内乱が激しいとかね、危ない時とかね、ね、そういう時はテレパシーって人間よりか上の生物ね、私の仲間とか知能が高いのに情報を聞きますけど、ちょっとできますけどね、普通の時にそんなことしてね、やるのはダメですね。あと虫はしょうがないですよ。脳ちっちゃいからテレパシーで仲間からね聞いてね生きてるわけですよ。で脳がちっちゃいからね、